こちらの水路は京都資料館にそこにあった水路ですね。非常に長い区間あって、武井さんっていう方が資材を投げ打って作ったという。確かに岡谷市と、岡谷市の長谷という地域ですね、と下諏訪水路が見えるんですけど、これが個人の資材で作られたということですね。で、その方の写真が残ってない、どんな方かわからないっていう、顔立ちがわからないっていうことなので、かなり残念なことでは。そういう方も分からないけど、でも地域の人のために資材を投げるって家の年の畑の人だったり、水路はこの辺から結構になってあるんですが、こういう水路はですね、実は生活の中で飛び込んでますけど、資材を投げ打って作られた水路を見てですね、これを個人でやったんかいっていうふうに見ていただければいいじゃないですか、ね。